ましたよ。What is this? Is this toilet paper? Honey, paper towel. They don't have paper towel. Get it? No. Eh, maji de. Paper towel a to niroru. Kechi kechi tsukau. Hai, kore ne. Seijin.
そんなに混んでなかったけど、ちょっと待って、暑いんだと思う。体温調節がうまくできない時期になってますので、暑かったり寒かったりでおります。こんなの終わったね。いやー、ちょっと大人買いしちゃったわ。そしてこれです、モカブリーズね。あれ、何つったっけ、忘れちゃった。チョコレート言えなかった、モカじゃないから。カフェラテ、あらら、そうやってオーダーする方法が変わっていたのを知らずに、モカブリーズでオーダーして、カウンターでチョコシロップ入れないでって言ったら指摘されました。今はそうやってオーダーできますよ、おばちゃんださーい。というわけでこれから帰ります。というわけでお買い物の様子でした。もう翌日になっちゃってますけど、でね、元気ママキッチン、そう、元気ママキッチンっていう YouTube チャンネルの中で紹介されていた野菜たっぷりチーズ餅ってやってみた。まだ食べてないんだけど、食べてなくてもすごい美味しそうです。見て、これ今ソースだけかけまして、プレゼンの人に、何でもプレゼン、そしたらお好み焼きってことは美味しいってことね。いただきます。うん、美味しいじゃん。メビベルダーお好み焼きじゃない。うん、これはやばいかも。すごい美味しい、やばい。はい、というわけで昨日行ったコストコの本気ショッピングのお買い物の様子と、思い立って突然お餅があったのでトライした元気ママキッチンのお好み焼き風チーズ餅だ、うん、これを試してみたよっていう動画になりました。本当に美味しかった。ぜひやってみて、まだの方お餅が手に入るようだったらね。これからもいろいろなレシピとの出会いを楽しみにしています。では次の動画まで、バイ。